おもういよいよアザイ軍の攻撃が始まった。あ、準備できずに。もうこのアザイ軍の攻撃は非常にまずかった。確かに。俺たちいつかやる。ピロスケ、クシャド。さあ、今日はですね、こちら戦国時代の姉川の戦いを紹介したいと思います。お願いします。うん、まあ、この戦いといえば、織田信長となんか朝倉浅井家が、まあ、なんか雌雄を決したみたいな、うんうん、まあ、そんなイメージの戦いなんだけれども、確かに、ね、そう。でもちょっとね、近年だとそのイメージちょっと違うんじゃねえかっていう話になってる。まあ、登場人物は変わらずだけど、そう流れとかもちょっと違ったりとかするから、そういった面も含めてね、今日解説いきたいと思います。おいよ。時代は戦国時代。当時ですね、波に乗り始めてもうホットな戦国大名がいた、うん、それが織田信長だった。はい、小国からね、上り詰めて、そう尾張もね、その頃信長っていうのは京にも上洛して、もう勢力をどしどし広げてたの、うん、で信長は、次にですね、敵対した越前の朝倉家を攻める。いわゆる朝倉攻めだよね。はいはい。でいい感じに朝倉家に攻め込んだんだけれども、ここでですね、ある異変が起きる。それが同盟者だった浅井長政の裏切りだった。そうで、この裏切りによってもういきなり即敗に敵が出現しちゃったのよ、うん、でも信長は、まあ、すぐ逃げたから、まあ、自分が死ぬっていう最悪事態だけは、まあ、避けることができた、はいはい、そしたらさ、まあ、裏切られたわけだから、もうめっちゃ腹立つやん信長。確かに、もう殺してやろうと。いや、もうやり返してやるぜってなるじゃんか、うん、それにね、この浅井が敵になるっつうのはもう戦略的にもまずい、うん、あの浅井家って、信長の本家だった岐阜と京の連絡線を寸断できる位置にあるんだよ。あ、重要なとこや、うん、これからも西で軍事活動をする上では信長にとってはこれ非常にネックになる。確かに進めないよね。そうで邪魔、うん、ということで信長は浅井とか朝倉をどうにかしなきゃいけなかったんだけれども、そのチャンスはですね、意外とすぐやってくる。おこの時浅井家って、美濃と近江の国境をめちゃくちゃ固めてた。狩安城と竹比べ城っていうところを朝倉家と一緒に強化して、それの守備兵力も配置してた。ほうほうほう。もうちょっとのことで破れないよ。なんかあれだね、軽いノリで信長裏切ったわけじゃないんだ。そうだね、ここら辺はちゃんとしっかりしてる、まあ、しっかりしてたはずなんだけれども、ここでよ、その狩安と竹比べの城の真後ろにある地域が信長に寝返っちゃったんだよ。ああ、ちょっと大事な部分だよ。おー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 。これを信長は見逃さなかった。彼は軍勢を招集してすかさず出陣するの。で一気に国境線に迫ったのよ。でこれに浅井はもうどうしようもないから、狩安と竹比べから兵を引き上げちゃう。まあ一回ちょっと距離を取ろうと。いやだってこの放っておいたら落ちるの時間の問題なのよ。まあ確かに。なら兵を損耗させたくないじゃん、うん、だからせっかく強化したけれども、まあ、泣く泣く放棄したのよ。そこを信長は国境をまあやすやすと貫いた。なるほど。でもちゃんと判断できるのも浅井もなかなかって感じだね。まあもともと浅井家ってまあその援軍を送れるほど兵力がなかったっていうのもあるけど。なるほどね。で話はここからが重要なんだけど、ここでは信長の進撃っていうのは終わんなかった、うん、信長は一気に国境を越えるとですね、浅井の本拠である小谷城までずずっと軍を進めたのよ。あ、一気に進めたわけ。そう他にもね、浅井の城って周辺にポンポンあったんだけど、ここで一気に懐に飛び込んだ。だからボクシングでいうインファイトみたいな。で兵力で言ったら織田軍がこの時3万ぐらいで、浅井はこの時点で数千ほどだった。おそらくまあ5000から8000とか、あ、そんなもんだから、かなり兵力劣勢なのよ。まあちょっとね、そう、さすがにこの兵力差だからね、まあ籠城しかないと。そこを信長は城下の至る所を焼き討ちした。いじめ倒したんだ。そう、城下町であったりとか村であったりとか、もうメラメラにしたのよ。恨みも入ってるだろうな。あ、入ってる、これはもう完全に、うん、あとね、長政に、精神的な攻撃をするっていうのもあったんだけれども、プラスして城内の浅井軍の主力をおびき出す挑発でもあった。ああ、誘ってんだ。そう城攻めっていうのはやっぱ時もかかるし損害も大きくなるから、いても小谷城って堅城だからね、うん、やっぱ本格的な城攻めは避けたい。要は主力を外に引きずり出して野戦で浅井家に大ダメージを与えたいと。こっち来いやとね。うん。それに信長って野外決戦を積極的に望む傾向が高い。あ、そうなんだ。決戦っていうのは、まあ、軍事的に言えば戦局に影響を及ぼすぐらいの戦いのこと、その後の政治に大きく関わってくる、戦いのことを決戦。ほうほう。大阪の陣とか。そうだね、あと関原の戦いとか。ちなみに実は戦国大名ってこのリスクが大きい野戦っていうのはそんなにしないの。もう大体一生で数回ぐらいで、決戦ごとに野戦をしたことない大名なんてもうバンバンいいんだよ。確かに時代が動く戦いでもある。で下手したらその一戦で家がもう倒れちゃう可能性があるから避けたい、うんうん、でも信長って
この時点でもう4回も決戦してんの。野戦で言ったら10回はないけど8回ぐらいはやってんの。だからもうね、決戦バッチコイみたいな感じだったわけ。まあさすがに不利な時は求めないけれども、ある程度いけると思ったらバンバン決戦求めるの。うんうん、ほら信長からしたら、まあ、他にも敵っているのよ。でそうなるとやっぱこの連絡船を脅かす浅倉にいち早く大ダメージを与えたい、うん、まあ解決させたい問題だよね。まあ与えて活発的な軍事活動を抑え込みたいの、うん、だから重傷を負わして動かせないようにするみたいな、うん、でそれには決戦が必要だった。ただね、この決戦するっていうのは戦場の指揮がうまいっていうだけじゃダメな、うん、まず敵を決戦に誘い出さなきゃいけない、うん、それが前提。こもりっぱなしだったら動けないもんね。そう、大体避けるっていうわけじゃんか戦国大名は、うん、じゃあそれをどうやって決戦に誘うかっていうのはこれ課題なの。それは他の戦士場でもそう、うん、まあ挑発したりとか弱点を晒して、隙を見せたりとか、あと軌道によって決戦せざるを得ない状況を作るとか、うん、例えばその素早く軌道して敵の退路を遮断したりすれば相手は戦うしかないでしょ。確かに。そう、そういった状況を軌道によって作るわけ、うん、まあ、ナポレオンとかはうまかったよね、機動力を生かしてね。そう、ナポレオンはこれによって相手を決戦に誘う。ハンニバルも やるけどね、うんうん、でこの時信長はまず城下を荒らしたわけよ。挑発だよね、うんうん、だからこれには長政いくら挑発されようと動かなかった。その手には乗りませんよと。まあそれは織田軍の方が兵力があるし、それにこの時織田軍の前衛ってここにある虎御前山っていうところに陣取ってる、うん、長政からしたら野戦はリスクがでかすぎる、耐えるしかないと。まあ、これは信長も多分出てこないだろうと予測してたと思う、さすがに、ね、ということでここでまた新しい動きを見せる。全軍を南へ後退させたのよ。おうおう、要は隙を見せた、背中を見せたってことだね。でこれに長政は反応するの。2000の兵を繰り出して追撃を開始したのよ。お、出ちゃった。でこの時はその川沿いに退く織田軍の後衛と、それを追う浅井軍とって先頭になったの、うんうん、で押したり引いたりして戦ってたんだけれども、結局はね、そこから本格的な戦闘にはならなかった。あ、本格的な野戦にならなかった。そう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 、長政は深追いをしないで兵を引き上げちゃった。ここら辺はまあやっぱ長政もさすがだよね。まあ確かにね。ただね、もちろんこれって信長もただ交代させただけじゃない。あのこの日徳川家康の援軍も到着したから全軍は3万5千ほどになった。おお。でこの時の軍の展開で言えば、信長はまず主力でもって横山城を四方から包囲させた。信長自身が率いる本隊は龍ヶ花っていうところにおいて、そこに徳川軍もいると、その横あたり、うん、これどういうことかというと、そのわざと敵前で軍を分散して隙を見せた。あ、なるほど。そうそうそう、だから隙を見せて浅井軍が攻撃しようとしたら、もう素早く兵力を集結させて、もうそれでボコボコにしてやろうと。終わらしてやんよと。うん、で加えてこの横山城ってこの小谷城の喉元なのよ。うん、まあ、近い場所で、あのその街道を抑える要所でもあった。だから浅井としてはぜひとも援軍を出して救いたいわけ、うん、まあ救いたいんだけども、ただこの状況でも浅井軍は動かなかった。ああ、ケツ重いね意外に。長政はですね、新しい状況の変化っていうのを待ってた、うん、でそれは間もなくやってくる。1万以上とも言われる浅倉の援軍がここで到着したの。なるほど。でそうなると全軍は1万8000ぐらいになるんだよ、うん、まあ、兵力的にはまだまだ劣勢なんだけれども、でも織田軍が分散してるこの状況で攻撃することができたら、もう勝機ボンボンあんのよ。まあチャンスだよな。うん、ということでですね、浅井朝倉軍はいよいよ織田軍との本格的な野戦をここで決意する。うん、てかこの状況で、出撃しなかったら家の士気にも関わるからね。確かに。でもちろんそれは信長としては望むところだった。望むところだったんだけれども、ただこの戦っつうのはその信長にとっては思いがけない展開になっていくことになる。うん、信長にとっても。そう。じゃあここからどうなるのか、今日の本番いきたいと思います。はい。いよいよ本番です。まず動いたのは浅井朝倉軍だった。やってやんやっぱね、うん、この時浅井朝倉軍は陣をこの山に置いてた。でその山を降りると北へ動き始めたの。おうおう。でこの動きは信長も見てたと思うんだけれども、敵軍は北へ移動したわけでしょ。まあなんか考えあんのかね。これね、山に隠れて見えなくなった。あ、なるほどね。そうそうそう。しかもそこから一向に姿を現さなかったの。お、うん、あれみたいな。神隠しやん。ああ、で信長はこの敵の動きを敵は撤退したと判断した、うん、これは信長にとって残念だったかもしれない。まあ確かに殴れねえじゃんか。ああ、そうそう。でもまあそれなら横山城を落として、まあ小谷城をその後攻撃すればいいからね。まあまあそれでもいいかみたいな。まあ確かにね。でもね、実はこれ信長騙されてた。
浅井朝倉軍は北へ撤退すると見せかけて軍を転進させた。いいやんけ。ああ、でその日の夜に浅井軍を先頭にして軍を南下させたのよ。おそう、バレないように。で途中から浅井軍は織田軍の方へ行って、朝倉軍はちょっとその下流西の方に向かう予定だった。まあ、奇襲を仕掛けようと。そうそう、要は夜に紛れて密かに織田軍に接近して、ここにある姉川を越えて織田軍を奇襲しようとしてる。うん、兵力劣勢の長政からしたら、その横山城包囲で敵が分散しているこの状況のまま攻撃して、そこから一気に決着をつけたかった。強烈な一撃かまそうと。てかそれが唯一勝利への絶対条件だった。一方この時点では織田軍は敵の南下に気づいてない。っていうか信長としては敵が撤退したと誤認した時点で結構まずい状況なのよ。まあ、確かにね。この時信長の本陣から敵軍との距離って約6キロ姉川までなら4キロ、うん、ちなみに自動車とかがない時代って奇襲に対応するには敵との距離って最低 6.5 キロぐらい必要だっていう話がある。ああ、まあ陣形を動かしたり、そう、察知するまでの時間とそこから体勢を整える時間で 6.5 キロ。じゃあ結構やばくないこれ。だからもうギリギリっていうか、もうちょっとレッドゾーン入ってんの、うん、もしかしたら信長もいずれは奇襲を察知するかもしれない。するけどその敵の攻撃に完璧に対応するには時間的にはもう厳しい。長政からしたらもうここまでは順調だよ、うん、ここまではチャンスチャンスと。そうそう、でもここで流れが変わっちゃう。え、やっぱこういった奇襲って、接近を知られたらいけないじゃん。まあそうだな。ただここで松明を焚いて行軍しちゃったのよ。そうだろ、もうこの距離なら反応できねえだろうと思って。違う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 、これはトラブル。トラブル、うん、でおそらく浅井軍じゃなくて朝倉軍が焚いたんじゃねえかって予測されてる、うん、浅井にとってここは庭みたいな場所だからまあいいんだけれども、朝倉軍がしたら他人の土地なのよ、うん、そんなところを夜間行軍するってそれはまあすんなりいかないわけ。確かに、そっか。そうそうそう、道に迷うし味方部隊を見失うし、うん、もちろん明るくなる前には配置につかなきゃいけないからもう時間もないと、うん、でそういうのが重なって、まあ言ったら混乱が広がらないように松明をつけ始める部隊が出始めちゃったの、うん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 、でそれは織田軍に見えないわけがないじゃん。まあね、もちろんこの敵の接近を察知したの信長は。でこの時点で浅井朝倉軍の奇襲作戦っていうのはもうついえた、うん、まあ言い方を変えれば、織田軍はもう不意打ちできないから、その一瞬の決着が困難になった。あ、でもあれじゃんか、距離はさ、優位取ってるから。そういうこと、そういうこと、それはここからの話。要は織田軍は察知したはいいけど、やっぱりもう敵との距離が近すぎた。確かに、まあ兵を集結するように命を飛ばしたけれども、この横山城を囲む主力部隊を集結させるにはもう間に合わなかった。これピンチだよ信長さん。でもこうなったらもうしょうがない、ここから引いても全軍崩壊を招く可能性もあるし、もうやる気はねえと。そう、ということで信長はここで徳川軍と自分の本体だけで迎撃することを決意する。で急いで軍旗を開くの。でここで家康は先陣を強く主張したの。もう先陣しかやりませんよみたいな。おいや、もう先陣じゃなかったら僕帰りますからみたいなぐらいのことを言ったの。まあここ手柄取り時だもんな、ある意味。そうそう、信長はそれを許した、うん、そして、まあ、即座に姉川南岸に各々軍を展開して配置についていったわけ、うん、この時姉川下流の渡河ポイントに徳川軍がいて、その上流の渡河ポイントに織田本隊と横に美濃三人衆が率いる部隊が展開してた、うん、ちなみにこれ今までの通説なら織田軍は秀吉とか柴田勝家らとか、まあ、そういった諸将がもう縦に分厚い陣形を敷いたっていうことになってんだよ。厚みがある。そう、13段のね。おうおう、でもこれはちょっと違う。あ、そうなん。13段はあったかもしれないけれども、もっと薄かった。それに秀吉も勝家もこの時はいないの、横山城方位に加わってるから。一応それはまあ呼ばれてその姉川の方には向かってはいるけどね、この時は、うん、だからそういった秀吉とかの主力がいないわけだから心もとないの、信長としては兵力的に。まあ確かにな。しかもね、次第に夜が明けて視界が効いてくるじゃん、うん、ここで信長にもう一つ誤算が生じたの。新しいピンチが。そう、織田軍はこの時松明の動きは朝倉軍しか見えなかったの。だからそっちの方面に軍を向かせてたの。でも明るくなって見てみれば上流の方に浅井軍がいたのよ。お前もいたんかいって、ね、そうそう、だからここにいたわけよ、うん、だから信長はだからそっちに軍の正面を向かせようとするの。でも距離やばくない？そう、やばい。それやっぱその軍の向きを変えるっていうのは時間もかかるし陣形も乱れるから、うん、この時も大変だったともう容易に想像できる、うん、でそんな時によ、もういよいよ浅井軍の攻撃が始まったの。あ、準備できずに。
そう、信長からしたらもう兵力が整わない上に陣形も整ってなかったから、もうこの浅井軍の攻撃は非常にまずかった。確かにそう。だからここだけ見ればある意味奇襲は成功してるわけ。うん、そう、確かに、まあ、とにかくね、そういう状況だったから浅井軍の渡河を許してしまってもう押し込まれていったわけ。うん、これはやばいよ。ああ、織田軍はね、でもどうにか必死に戦って、まあ、抑えてるっていう感じだった、うん、じゃあ一方西側の徳川軍と朝倉軍なんだけれども、こっちの戦況はね、そんな劇的に変化することはなかった、まあ、ただ殴り合ってるって感じか。あのね、ここら辺って、北側の騎士が2メートルの断崖になってたのよ。その上に朝倉軍が展開してた、うん、見下ろすように。だから徳川軍が無理押しできる地形じゃないのよ。うん、まあ、確かに。で逆に朝倉軍の動きもこれは制限してるの。これ朝倉軍攻めかかっても押したり引いたりの前後運動ができないわけ。あ、なるほど。そう、断崖があるから、うんうん、だから攻めるなら本当もうチャンスじゃなきゃちょっとみたいな、あ、まあ、そんな感じなの、まあ、地形的に無理があると。どっちもね、攻めかかりにくい地形だったわけ、この時。だから戦ってるけど主に矢とか銃弾のやり取りだけで、そこまで戦況を動かす事態にはならなかった、まあ、本格的な白衛戦にはなんだろう、まあ、軍の領域は広げたかもしれないけど、今までの話って徳川軍って奮戦して、で途中で一部の部隊が朝倉軍の側面に回り込んで攻撃することによって戦況を有利したって言われてるんだけれども、かっこいいやん。そう、そうでしょ。でも地形的にそれは無理じゃねって話になってるわけ。なるほど。ああ、こういったその敵軍が目の前にいる状況ではね、うん、てかこういった地形の河川戦闘で迂回攻撃ってベタ中のベタなの。あ、そうなんだね。ああ、もちろん、敵がそれを警戒しないわけないし、成功させるにはそれなりの工夫が必要なのよ、うん、だからよほど敵がバカじゃない限り、まあうまくはいかないと思うけど、うん、まあ、あの兵力に余裕があるのは別だよ。でもこの時はちょっと違うでしょ。まあな。となるとやっぱり、この戦いの勝敗っていうのは東側の戦場の結果にかかってくる。信長次第だとね。そう。ただこの時はもう浅井軍がもう衝撃の勢いのままもうどしどしと押し込んでいったの、調子よくね、うん、ただ問題としてはここの戦場の渡河ポイントってそんなに広いわけじゃないの、うんうん、でそうなるとよ、浅井軍ってどしどし押し込んでいったら側面がちょっと空いちゃったのよ。あ、横っ腹がね。そこを東に陣取ってた織田軍の部隊がついた。あ、でそれによって勢いが止まってしまったの。なるほどね。ここでもうアウト。浅井軍は一気に織田軍を崩せなかったこの時点で勝機がなくなってしまったわけ。それはもうだってここから続々と織田軍の主力が戦場に到着するし、時間が経てば経つほど兵力差が開いてもう押し切ることが不可能になるわけ、うん、かといって今更逃げてもなっていうところあるよね。いや、ここで長政は撤退の決断を下すの。もうこれ以上はもうやってたら傷口が広がっちゃうから、うん、まあ、無理する必要ないよね。そうそう、それで判断した。それは朝倉軍も同じく撤退することになるんだよ、うん、もちろん織田と徳川軍はそれを追撃するんだよ。で多分ここでその敵のね、組織的な抵抗がなくなったから、この段階で、徳川軍は側面への攻撃をしたんじゃねえかって言われてる。あ、家康も定説の流れね。そうそう。でそんな感じでですね、激しく追撃するんだよ、うん、ただこれね、大ダメージを与えることはできなかった、うん、浅井軍はまだまだ余力がある状況で撤退したから、で秩序よく撤退したから、まあ、ある程度は被害を与えたんだけれども、壊滅させることはできなかった、ね、織田軍、うん、でもやっぱ判断力あるからこそできるっていうか、ていうかもうね、長政からしたら奇襲が成功しなかった時点で撤退はバンバン考えてた、うん、念頭にはいる人だと思う。スマートに撤退した。そうだよ。朝倉軍も別に崩壊したわけじゃない。だって朝倉軍崩壊してたら浅井軍が壊滅するから、だから朝倉軍が撤退路を確保しなきゃいけないんだよ。でこの時はちゃんと確保して浅井軍も引き上げることができたわけ。まあ、こうして姉川の戦いは織田徳川連合軍の一応はね、勝利として終わることになります。あ、でもなんかあれだね、信長がコテンパンにしたっていう感じでもないんだね。そう、信長は勝利はできたけれども望むような戦果を上げることはできなかった。要は決戦にはならなかった。一応ね、その後横山城とか他の浅井方の城もいくつか落として連絡船だけはどうにか確保することになるんだけれども、浅井朝倉軍に軍事活動ができないほど大ダメージを与えることはできなかった。決定打にはなんなかった。何にしてこの姉川の戦いから3ヶ月後にはもう大規模な攻勢を仕掛けてくるの浅井朝倉軍で復活と。しかも最悪なことにここからその信長にとっては厄介な信長包囲網がもう激化していくことになるんだよ。あ、ここで浅井朝倉にまあちょっともうほんと大勝利を収めてたらそういった状況も違ってたかもしれないけど、まあ、ちょっと軽くなったかもね。そう、でも信長って、そういった事態を超えていくことになるじゃん、ここから。そうだね、確かに。そこら辺考えるとやっぱ常人じゃないよね、うん、やっぱ歴史に名を残してる人はすげえいや天才だと思う。
ということで、これは姉川の戦いでございました。で最後にですね、ちょっと宣伝なんだけど、実は本出します。はい、僕らのね、はい、もう全然、詳しい内容は概要欄に載せておくので、見ていただければいいんじゃないかと思います。まあ、日本と世界の歴史を紹介しているので、まあ、ぜひ読んでください。めっちゃ分かりやすく書いてるんで、はい、ということで、面白かったらチャンネル登録、高評価、あとコメント、あとですね、いつもスーパーサンクス機能ありがとうございます。そちらの方もね、今回もお願いします。本もよろしくね、お願いします。ではバイバイ、うん、おー